はい、毎度バブル親父です。声が聞こえてますかね。ですね、今回はちょっと、趣向を変えましてライブストリーミングで、ウィッチャーワイルドハントをやっていきたいと思います。それでですね、ただいま、テストプレイを兼ねて、やっております。ライブストリーミング、プレイステーションでやるのは初でございますので、どんな風になるのかがわからないので、試しにやっております。ちょっと待ってくださいね。まだ設定をですね、どうしていいのかがわからないのと、私のライブストリーミングはどこに行ってるのかな。ふむ。あまりね、機械のことがよく分かってないもので、いやいや、参ったな。私のライブストリーミングはどこに行ったってんだろうな。今検索してるんですけどね、スマホで。全くどこだか分かりませんわ。声の確認もしたいんですけどね、なかなか出てくれない。いや、参ったっすね。マジか、出てこねえな。いや、参ったっすね。どういうことなんすかね。何も出てこないですよ。だ。ちょっとそしたら PS こっち変えるか。あ、間違えちゃった。詳細設定だな。はい、それではですね、一応、つきましたので、これでプレイをしておきましょう。声が入ってると信じてやっていきます。それではですね、オルギエルノに仕事終わったぞって言いに行かなきゃいけないですね。前回の、放送でですね、話しながらちょっとファストトラベルしましょう。前回の放送でですね、なんと言いますか、シャニちゃんとのどうなったのっていうのは、ご想像にお任せということで終わりにしました。
どうなったかは、皆さんでプレイし、まあどうなるかは、まあプレイ次第なんですけど、プレイする人次第なんですが、やっていただければなぁなんて思います。なんかいまいちあれですね、スマホと PS4 は連動させたんですけど、ライブストリーミングをどうやって自分のを見ればいいのかがわからないという、非常に不可解な現象でございます。ロックムインで会わなかったか？なんですかね、出ないんですかね。一応 YouTube でシェアしてることにはなってるんですけど、どういうことなんでしょうね。いや、参ったな。なんて言われてるか知ってるか。正義を望むならウィッチャーを雇え。自分のライブストリーミングが YouTube に出てこないっていうこの悲しさは何ですかね。いまいちね、わからんのですよ。パパはエルフが嫌いなの。おじさんはエルフ？違うのよ。エルフではないのよ。まあとりあえずやっていきましょうね、気を取り直して。ラムシと飯は絶対外せない。いや、なぜか止まるな。動きがカクカクするぞ。目打ちクイーンだな。ニシンはあ、いたいたいた、クソ野郎。クソ野郎いたよ。あれはなんだ？遊びだ。まるでガキみたいだ。子供はいるのか？いや。ああ、そうか。ウィッチャーはこう宿せないんだ。それで俺に用があるんじゃないのか？お前に用などはない。あ、グエントできるよ、こいつ。グエントやろう。グエント。グエントで遊んだことはあるか？不死の存在に3つの願いを叶えるよう求められた時にグエントを挑むのか？負けたくないのか？ならいい。他の相手を探す。今まで聞いた中では最悪の挑発だな。アーロ。まあ、とりあえずこのままでいいかな。何が、ああ、ワイルドハントか。最低な選択肢だったな。うわ、また最低なのしか来てねえな。あら、ディクストラが8になってるのはなんでだ？意味がわからん。お、いいの来たね。
いやー、参ったな。リクちゃん使うか。13？ そしたらこれ1枚出してかすりまーす。じゃあどうしよっかな。こいつかな。こいつかな。じゃあとりあえずトリスあたりで。いや、そしたら衝動を使って2枚やっつける。でこれが来たら、こいつでやっつける。まあ自然と勝てそうですね。とりあえずこれかな。これを出したらどうなるんだ。おお、迫力。まあパスになりますわね。はい、これで勝ち確定でーす。こんな感じでね、いつもイベントとかやっております。圧勝でしたね。くそ、負けるのは何より嫌いなんだ。ま、おめでとう。このカードを持っていけ。何くれんの。ありがとう。あ、巨大か。あれか。なんだ、巨大カエル。初めて見るサーベルだ。どこのものだ。オフィルだ。これは贈り物だった。なんか声ちっちゃいな。剣を帯びて危険な雰囲気を出すだけなら臆病者にだってできる。だがこのサーベルは違う。俺が手に取れば必ず頭が地面に転がる。こいつを見ただけで悪名高いオルギエルド・フォン・エベレックに挑もうとは思わなくなる。このメダルが魔法の剣だと言ってる。そいつが喋るのか。優れた武器を知らないだけだ。なんか自分のYouTube のストリーミング見つかりませんね、相変わらず。ちょっと待ってくださいね。ちょっと。あ、違った。ここだ。あれは、あれだな。あれ、音の設定はどうやったっけな。
じゃないな。いや、音量を変えられた気がするんだが、ちょっと待ってくださいね。あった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 。あったっすね。はいはい。マイクレベルもまあまあちょうどいいぐらいになってますね。よかったよかった。よし。ブロジミールがよろしくと。あいつと話したと。あ、いえ。おまけにお前の望みも叶えた。そして話をした。彼が何て言っていたか知りたいか。彼が何と言っていたか知りたいか。兄貴のバカ野郎って言ってたよ。願いは叶えた。亡くなった弟に昔のような日々をもう一日過ごさせた。言うのがたやすい。証拠はあるのか。ああ。あれ、証拠なんか持ってた？ブロジミールの筆跡だ。間違いない。よくやったおいっちゃ。それだけか、それとも他に何か。おい、次はボルソディの家の入手に取り。それで済ますなこの野郎。頑張れ。楽しむよ。絶対野郎助けねえからな。はい、ということで、やっとクソウザタイムのがですね、終わりましたね。疲れた。次は何しましょうかね。開け5万。これはいいです。34なんですよね。とりあえず先にこっちを行こうかな。ひげも剃った後だしね。威勢がいいな。ラムシと飯は絶対外せない。一回ちょっと寝とけばよかった。よかったですね。今回ね、ライブでやってるということで編集ができませんので、ご了承くださいませ。いつもだったらね、ファストトラベルをするときにですね、労働中、はカットしてるんですけど、そうもいかないもんで、こっから降りてった方が近いな。ですので、ちょっとライブのままやらさせていただこうかと思います。と言ってもね、誰も見てくれてる人もいませんし、気楽っちゃ気楽なんですけど、まあね、そんなに私知られておりませんので、それはそれでよろしいかなという感じですね。場所の確認、距離的に歩っていけんのかな。あそこ結構なんかうざいのいっぱいあるからな。歩っていく。あそこにもうすでにね、妙竹林なもんがいるのは分かっちゃいるんですけど、いや、参ったな。いっか、歩っていこうか。首吊りを塗って、昆虫だね。昆虫種塗っておいてからの、この辺に38回荒木する。今だ。よーし。これは持つかしら。また荒木すあたりがいいのかな。
あら、いや、そうでもなかったですね。よーし。まあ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 。まだ言いやがんな。ここですね。ここらなんだが、あまり不用意に近づくと洞窟の入り口ちゃんなので怒ってなんてこともあるんで、ちょっと一旦ですね、アクシーじゃないヤーデンにして、あ、間違えちゃった。踊る星にして、寝る。その上でもう一度、昆虫種のオイルを念のために塗り直しをして、からクイーンじゃなくてイグにしとこうか。さあどうする。僕は気づいてないらしい。大したもん落っことさないんだなこいつらな。やべえの使っちゃったな。いいねいいね爆弾。爆弾いけるな。こいつは火に弱いんでね、火で足止めするのが一番効果的かと思います。ここから先は何も取ってないんですよね。そしたら一回もう一回爆弾使ったんで爆弾の補充ということで、あ、やべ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 。いや爆弾使っちゃった間違えちゃったよ。はい、やばいから燃えてるから。やばいったな。踊る星があと3つしかねえや。あ、やべ。やべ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 、ドツボにはまる。いや、やばいのがいいな。はい、終了。危ねかった。つかなんかまだ声がする？生きてたりする？そんなこともない？そんなこともない。なんかある。おお、フロレンスがこんな大量に。終わりましたね。
とりあえずこれでこの、トレジャーは終わりですね。よかったよかった。意外と楽だった。踊る星強えな。なんとなく嫌な音がするっす。恋忘れでも姿は見えず。この辺はね、最初入ってきた時に翡翠を取りに入ってきた時にね、やらかしましたんであまり気にしない。一番近いのはそっちなんだよな。ヤントラまで帰ろうかな。まあ、そうっすね。ここにマーカーを設置して、これでサイドクエストがこれでなんで、とりあえず開けごまの方を進めましょうかね。あっさり片付いちゃったんで。ということで、ロチを呼びまーす。しかし私のライブストリームが、ネットワーク上にも出てこないのかな。出てこないらしい。困ったちゃんだわ、本当に。どうしよう。ちょっと待ってくださいね。間違えちゃった。来た。ちょっと微妙に遅い系なのかな。よかった。いや、これであれですね。行けローチ。とりあえずはコメントが出てこられても問題なく見れます。ただね、ちょっとタイムラグがあるので、反応が遅くなっちゃう可能性があります。恋人になってくれる？ほいしょと。またなんかすげえな。風邪でもひいたのかしら。ヒートランは一回ちょっと寝ましょうかね。よし、これでファストトラベルをしましょう。開けごまですね。これメインミッションですね。どこだ？ああ、そこに行けとか。そういうやつね。あれ、いや。それでですね、ただいまですね、更新ができてるのがですね、この、ウィッチャー3のみなんですけど、お前他のはどうしたって話なんですけど、他の方なんですけど、他の方はですね、ただいま、若干ですね、ソフトの方をですね、貸し出ししているのと、あと、ホームフロントの方はですね、さすがに
データが全消えしたおかげでですね、やる気を未だに、失ったままですね、いるので、まあ、気が向いたら、ということで長い目で見てやってください。それでですね、近々、来月のお話にはなりますけども、3日以降にはなりますが、確実に3日以降にはなりますが、プロジェクトカーズの方ですね、プロジェクトカーズという、ドライビングシミュレーターの方ですね、こちらの方を、やっていこうかななんて思っております。もともとですね、私RPG だ、TPS だ、FPS だとかってやってますが、もともとその車のゲームが、大好きなもんで、車というかね、モータースポーツ好きなもんで、そういうのをやっていきたいななんて思っております。ちょっとあれですね、イベントになりましたね。そのようだな。クライナー下級兵、任務中だぞ。一般人に慣れ慣れしくするのは軍規違反だ。訪問の要件はお前は何好奇心から聞くをがレダニア軍の正規兵だろ。いかにもバツラブ兵長だ。こいつは部下のクライナー下級兵。張り切りすぎてちびらないように気をつけろよ。何か言ったか下級兵。いいえ。こんなところにいていいのか。今は戦争中のはずだろう。ここには命令で配属されている。指令 76CWX 号。競売場の警備。優先度は高い。というより最高レベルだ。ボルソディは宮廷に顔が利くからな。交換が戦利品を売りさばくのに便利なのさ。へへ、その見返りが護衛ってわけだ。クライナー下級兵、その情報は軍事機密だ。漏らすんじゃない。怒られてますよ。いやー参っちゃうね。家主はいるか。それはつまりこの競売場の唯一の主人、偉大なるホースト・ボルソディ様か。ああ、ご在宅だぞ。話がしたい。指令 76CWX 号は完結だ。競売に参加できるのは招待客のみ。単純明快だ。ほー。どうしようかな。どっち選んだ方が賢いんだよな。どっち参ったな。ふい。例外を認めろ。その方が賢い判断だろう。脅しても無駄だ。好みが朽ちるまでレダニアにだ、尽くすとレダニアも誓っている。敗戦しただろう、お誓いを前は。守り高らかに歌い上げるのだ。ラドビットは死んだよ、ラドビットは。ガウデマテレダニアプロリフェカンダノビリ。王様いねえのに何してんだこいつら。ゲラルトじゃないか。リビア出身のウィッチャーの銀行家のビム・ビバルディおお。すまない。出身地はどこだった。いいんだ。黄金の価値は世界共通さ。バツラブ兵長、何事だ。俺の友人と口論してたようだが。ビバルディ様、お連れ様は招待されていないので、オークションへの参加は。俺は招待されてる。そして彼は俺の連れだ。ゲラルト、入るぞ。ナイス親父。しかし命令では。命令など知るか。兵士長に報告されたいか。やめておけ。気をつけ。そのまま口を閉じていろ。弊社でみんなに話したらウケるだろうな。ダメれ。さあ進め。前右。やっと当たり。2やつ当たりしてるよ。かわいそうに。
助かった。感謝する。気にするな。昔なじみや顧客のことは気にかけるたちなんだ。商売の相手としては最高だな、ビム。別れた女房も同じことを言ってたよ。おっと、みんな集まってるぞ。競売が始まるようだ。上の階へ行こうか。おー、でどんな品物が客は何を競りに来てるんだ。競売なのかな。知ってるか。ありとあらゆる一応競売とも読みますけど、一応ニュースだと競売っていう表記に言い回しになりますよね。まあ競売でも競売でもどちらでも良いということになりますね。ほう、目利きができるとは思わなかった。できるわけないだろう。全部泥を塗りたくったゴミに見える。絵画は布で包んで宝物庫に置いておくだけさ。一体何のために。何のためにとはなんだゲラルト。投資、それ以外に理由がいるか。宝の持ち腐れってやつだ。それボルソディ家の競売場はノビグラドにあったはずだ。移転したんだ。ラドビッドがホーストに有利な税率を提示してな。なんと 0% だ。それは抗えないな。そうだろう。これぞまさに寛大な国家の見本というやつだ。寛大な負けたのに。ホーストボルソディと話がしたいだけだ。実はホーストボルソディと話をしに来ただけなんだ。ああ、それはお前が思ってるより難しいぞ。なぜだ。奴は完全な世捨て人でな。メリテリに召された父親とは正反対だ。ただし競売には好んで姿を現すんだ。会場で会えたら紹介してやろう。この恩は必ず返す。いらんよ。貸すのは金だけ。恩には借用書も取り立ても無用だ。さあ上行こう。なかなか粋だな。プラチナを真珠層で包んだトパーズの装飾。ゲラルト、わかるか。金の匂いだ。パークランド産シルクの大したもんはなさそうだな。あ、引っかかった。まあ、チャカチャカ進めていきましょうね。まだ競売が始まる時間ではないようだな。ビム、これは晩餐会だ。それが晩餐会は嫌いなんだ。中身のない会話、ネズミの餌ほどの量しかない料理、小便みたいな酒。そう悪く考えるな。何人か面白い知り合いが来てるから紹介してやろう。あそこのメンドリみたいなばあさんがミグノール伯爵夫人。退屈な世間話が大好物だ。隅にいるのはヒルベルト。グエントの腕だけで財を築いた成金だ。ほー。あっちには画商のヤロミルがいるぞ。気取り屋で嫌なやつだが、奴の絵画の知識は本物だ。誰にも負けない。さて誰かと話してみるか。ここで突っ立ってても仕方ない。ビバルディの友人と会う。金の匂いだ。こいつかな。こいつ誰だ。ヒルベルト、何年ぶりかな。紹介させてくれ。リビアのゲラルトだ。はじめまして。ごきげんよう。今回の競売はどうだ。掘り出し物はあったか。いや、一目で目を奪われるようなものが買いたいんだ。壁を飾る豪華な絵が欲しい。ニルフガードだ。そうだろ。なんだって。カードデッキだよ。ニルフガードだろ。隠すなよ。あ、カードやるやつか。いや、どうしようね。これかな。まあ、正直に言ってやろう。俺がひいきにしているのは北方諸国だ。なるほど、愛国者なんだな。いいかヒルベルト。ゲラルトは強いぞ。最強のプレイヤーだ。史上最強のな。いや、そこまで言わないで。競売が始まるまで少し時間があるな。どうだ、一勝負しないか。喜んで。負けたらごめんなさいって感じですけど。まあ金あるからいいか。マックスマックス。あ、いけれいけれ。うい、
ぜひ腕試しをしてみたい。こいつは何のデッキだよ。素晴らしい。カード準備しよう。そうだな。ゲラルト、ちょっといいか。なんだ。なあ、奴と引き合わせたのは俺だ。つまりお前が勝ったら分け前があって叱るべきじゃないか。1割でどうだ。紹介料さ、いいだろ。はあ、紹介したかった理由が分かったよ。商売で学んだ真理の一つさ。金はいくらあっても腐らない。返事は？まあしょうがねえな。そうだな。入り口で門番を黙らせてくれたし、いいだろう。勝ったら1割はお前のものだ。1割5分にならないか。欲張るなよせ。さすが金の亡者。勝負だ。とりあえずはこれでいいかな。まあ、カエルの王子じゃ意味もないし。おとり、向こう何？ニルフガードか。ニルフガードか。どうすっかな。ニルフガードは天候いらない。天候いらない。ナイス。あんまりいいの入ってこないな。ああ、そいつそれ持ってんのか。お、来た来た。いい感じにわらわらと入ってきたね。相手がパスしました。21。21か。どうすっかな。いやー、これを出して、これを出すと23。で、まず1戦目勝ち。ほいほい。まあ、とりあえず姿勢でも出しておこうかな。おお、ヒーローカード来るね。死ね。オーディム出してきても意味ねえだろって。まだ持ってんのかそれ。残念だったな。さてどうしてくれるかな。あー、待った。これじゃねえな。こいつを一回出して、さらにこいつを出して、はーい、勝ちましたね。はい、見事勝利。信じられん。イカ様だな。そうに違いない。
魔法か何かでインチキしたんだろ。おいおい。おっと、言葉には気をつけろよヒルベルト。ゲラルトが力で決着をつけたくなる前にな。はっ、お前がやられるチェビめ、主戦度のクソジジイ。ああ今度あいつが融資を求めてきた時には利子を少し高くしてやらんとな。さすが。さすがですな。あのおばあちゃんはちょっとお時間かかりそうなので、ここのご婦人に。あなたのこと知らないし、知り合いに会う気も。失礼だな。その豊かな白髪、とてもお似合いだわ。いや、ありがとう。これ画家でしたね。ヤロミル、少しばかり話はできそうか。ああ、ビバルディか。彼はリビアのゲラルト、ウィッチャーだ。少しおしゃべりでもしないかと思ってな。今日の競売に出る絵画はどう思う？いつも通り儲け話の匂いを嗅ぎつけてきたのか。その言い方はないだろう。絵画で儲けることに関しちゃお前の方が上じゃないか。だが私は芸術を楽しんでる。最初から絵が札束にしか見えてないお前とは違う。美しいと思うのは食べ物ぐらいだろう。お前はどうだ？すげえ言われよ。絵画の知識はあるのか？この俺のそやな風貌からは決して信じてもらえないと思うが、ちょっとね、少しは知っているつもりだ。ほう、確かめてみたいものだ。我らの友人ビバルディがファンデルヌーブの絵画を5点ほど所有しているのは知ってるか？だが彼は1枚5クラウンの絵と区別がつかないそうだ。否定はできんな。ほう。だが君ほどの目利きのウィッチャーなら苦もなく見分けられるだろう。では聞かせてくれ。マリボーの巨匠エドワード・ファンデルヌーブの作品はどれだ？そうなの？なの知るかよ。どれにしようかな。自画像めんどくさ。決まってるだろう。真珠を身につけた商人の絵だ。これは驚いたな。当たったのかよ。二人きりで話をさせてくれないか。まず比例を詫びよう。君のことをビバルディと同類の無知な輩だと思っていた。謝罪と償いをさせてほしい。ある秘密を教えよう。競売にファン・ロッホの作品が出品される。無名の画家だがノビーグラドの大広場にある本屋マーカス・ホジソンが彼のファンでね。彼にならそこそこの値段で絵を売れるだろう。ありがとう。礼には及ばない。では失礼。友人が呼んでいるのでね。そんな絵だったらさ、買っといて。なんだっけ、それで何を言われたんだ？本編の時になんだっけ、あれですよ、銀融詩人、なんつったっけな、名前忘れちゃいましたねが、そうね、なんだろう、救出するときにね、こもられたドワーフの家のとこ行ってね、贋作作ってもらって贋作売りつけちゃえばさらに儲けられると思うのだが、ダメ？ファン・ロッホを買えとノビグラドに高値で買い取ってくれる本屋がいるそうだ。それは驚いた。さて行こうか。インクのシミばかり見ていたら気がめいってくる。いや、まだ行かないからね。クルゼルト公爵は破産したはずなのにあんな指輪をしてる。ああ、なんだ死亡か。
で、ここの現代美術の価値はさっぱり理解。ご機嫌うるわしゅう伯爵夫人、ぜひ親友を紹介させてください。リビアのゲラルトと言って。狼流派のウィッチャーね。失礼ですが、以前にどこかで。いいえ、でも一目瞭然でしょ、そのメダル。いいかゲラルト、ミグノール伯爵夫人はヴェディミネーカ収集の大家なんだ。ベディなんだって？ウィッチャーに関する品のことよ。剣や道具、メダルなどね。まあ要は単なるウィッチャーオタクってことね。伯爵夫人、失礼ですが、なぜ下々のモンスタースレイヤーなどにご興味を？素敵なウィッチャーに出会ったの。遠い遠い昔、若い頃の恋人よ。何をおっしゃいます。今も若く魅力的ですよ。お優しいビバルディさん。でも私、ベディミネーカだけじゃなく鏡もたくさん持ってるのよ。コレクションの中で最も貴重なゴンターオーディムかお前は。鎧の一部ね。狼流派のもので1234年の骨董品よ。お、売りに出すおつもりが？いいえ、悪いけど思い出の品で心情的に手放せないの。しかし他のウィッチャー関係の品で売れるものをお持ちでは？買いたいものでもいい。彼と取引できるのでは？そうだ、仲介料をたったの5分ほどもらえれば。おいビム、小銭の音を聞くと瞬時に手を出すその才能は唯一無二だな。だが悪くない話だ。取引できるものがないか見てみよう。おー、買えということね。困ってたな。あー、おいおいおい、マジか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 、ありがてえ。売るもん何にもないけどね。ああ、この辺は買ってくれんのかな。9万切っちゃいましたけどね。いやいやいや。いやー、あなたすごいわ。こんなもんでしょう。いやー、ヘビ流派はそうね、序盤で剣を2本手に入れたっきりの状況でどっかあるのかなと思ったらこんなとこにあったんですね。伯爵夫人、今日は何か特別なものをお探しですか？いいえ、でもホースト・ボルソディが面白いものを出品すると言っていたわね。彼から何という品物かお聞きですかな？いいえ、ほら彼自身が謎みたいな人でしょ。話は変わりますが、ゲラルトさん、人助けと思ってお願いを聞いてくださらない？もちろん内容によりますな。大したことじゃないの。さっきバルコニーで耳飾りを落としてしまったの。探したけど床板の隙間から下に落ちたのね。でも猫の目を持っているあなたなら。お安いご用だ。探しましょう。本当に助かるわ。ちょっと待っててくれ、ビム。お、ちょっと待って、そこにさ、食い物だ、食い物だ。玉ねぎかよ。よりによって玉ねぎしか取らないのかよ。ドライフルーツだ。
寝室に飾ったらきっと素敵だわ。こぼれたワイン、他には何もない。耳飾りはないようですね。一つもね。説明していただけませんか、伯爵夫人。これは何かの冗談ですか？ごめんなさいね、私とても言えないわ。そのベセミルをご存知では？あなたより少し背が低く口ひげの。知ってるも何も全てを教えてくれた師匠です。よければ今どうしてるか聞かせてください。ベセミルおじさん。もちろんお話ししますが、その前に彼とどの程度親しかったかお聞きしても。あら、誰にも言ったことがないのよ。でもあなたには話さなきゃね。1234年の冬のことだったわ。オクセンフルトの町に怪物が現れたの。確かフレダーだった。依頼が出されて張り紙を見たウィッチャーが現れたの。狼流派のベセミルがね。彼が怪物を追って領地を通った時に目があって恋の雷に打たれたの。家庭教師に彼への手紙を届けるように頼んだわ。彼は毎晩夜の闇に紛れて会いに来てくれたわ。ある夜物音で父に気づかれてベセミルは逃げた。急ぎすぎてその時上着を忘れていったの。それがコレクションの始まりというわけですか。同時に恋の終わりでもあったわ。父は彼に逮捕令状を出して私を嫁がせてしまった。運のいいことに夫は若くして亡くなり莫大な財産が残った。そして私は思い出の中に生きているというわけ。ほう、ベセミルおじさんもね。悪い知らせがあります。そんな。お願い教えて。ウィッチャーらしい最後だった。いや、英雄らしい最後でした。おかしなおばあさんの話に文句も言わず我慢してくれて本当にありがとう。いえいえ、あなたにはいいものをちょっとね、お金持ちのおばあさんは言いたいことを言うものよ。買わしていただきましてありがとうございます。どうか一人にしてちょうだい。思い出に帰りたいの。なんかウィッチャーなんかこの身を作りに切ないとかそういうの多いですね。崇高なる紳士淑女の皆様、まもなく競売を始めます。どうぞお席にお着きください。ああ、やっとだ。一緒に最前列へ行こう。そこじゃないと何も見えん。あ、そう。じゃあ行こうよ。どうだっちゅー。聞くのを忘れていたんだが、ここの競売はどんな仕組みだ？まず3点が出品される。それらの取引が終わったら休憩に入る。ホースト・ボルソディが現れるとすればその時だ。そしたら紹介してやろう。頼んだぞ。ところで軍資金はあるのか？入札の準備は？入札の準備、軍資金、どういうこと？これどれにした方がいいんだろう。金使いたくねえんだけどさ。まあ金あるっちゃあるんだけどね。入り込むのに苦労したんだから、もちろん競売には参加する。はあ、そうこなくっちゃ。高貴な紳士淑女の皆様、それでは競売を開催いたします。皆様、出品番号1番は
悪名高いロミリー伯爵のコレクションより真鍮の像でございます。いらねえよ。噂によると像にはそんなものはいらねえ。隠されているとか。それを確かめるにはこの美しい装飾品を壊さなければいけません。お買い得な50クラウンから開始します。入札はございますか？ヒルベルト氏が100のご入札、ミグノール伯爵夫人より150のご入札、200はございませんか？それより高値のご入札はございませんか？よろしいか？ございませんね。ヤロミル氏が300で競り合いに参加、300より高値はございませんか？300ございませんか？ミグノール伯爵夫人から350の入札ございませんか？出品番号1番、真鍮おばさんやるね。ミグノール伯爵夫人が落札。ちょっと切れちゃった。2品目に参ります。ノビーグラドの若き画家ファン・ロッホによる絵画。これだよね、書いてってたの。美しい作品です。かなりお安く20クラウンから開始します。皆様20クラウンです。ただ同然ですよ。おっと入札です。猫の目の方が20で入札、30ございませんか？悪いなゲラルト、だが商売は商売だ。30、ビバルディ氏が入札、40ございませんか？ございませんか？ございませんね。競り合ってやる。おや、白髪の紳士が40をつけた。高値ございませんか？40ございませんね。銀行家のビバルディ氏、さすがに諦めませんね。50です。入札ございませんか？50ございませんか？ございませんね。最後のチャンスですよ皆様。60いったろじゃねえか。ああ、まさに競り合い60です。手に汗握る攻防。60より高値は60ございませんか？60ございませんね。負けたよゲラルト。黙れろ。ファン・ロッホのフォンター川の星月夜は猫の目の紳士が落札。出品番号3番は正真正銘の珍品、面取りの葉より珍しい品です。金縁の丸メガネ。レンズは天然の水晶をノームの交渉が小さく繊細な手先で丹念に磨き上げたものです。プロフェッサーの異名を取った有名な殺し屋の持ち物でした。開始価格は200から。入札する方はクエントの達人ヒルベルト氏から250、300は盛り上がってまいりました。ヤロミル・イバノビッツ・ザイツェフ氏300、他にございませんか？350。素晴らしい。皆様白髪の紳士からなんと350の入札です。ご大義なことですな。入札ございませんか？350ございませんね。落札。鼻メガネは白髪の紳士が落札。メガネが必要な方の手に渡って幸いです。お役立てください。手に汗握る競り合いでした。ちょっと無駄遣いしちゃった。が終わりましたので休憩時間です。どうぞ再開までご自由におくつろぎくださいませ。絵画は売りつけて、うまそう。やべ、ソーセージ食いて。おおゲラルト見ろ。リンゴ食ってるゲラルト。他の奴らに取られる前に行くぞ。ただ温かい歓迎は期待するなよ。これポイ捨てしちゃダメよ。ごきげんようホースト。我が親友を紹介させてくれ。リビアのゲラルトといって彼は招かれざる客だ。失礼を詫びよう。ケイア・モルヘンの教えではマナーは重要視されなくてね。全く恥ずかしい。見ればわかる。どうやら二人とも会話の始め方を間違えたようだな。どうだろう、まずは3人で乾杯をして。お前のようなものが私に何の用だ。家の他のものと話せるか。マカオールの家を探している。まあこのまま直接聞いた方が良さそうだな。マクシミリアン・ボルソディの家を手に入れたい。そうするには何だと。どこでそのこと。二人とも少し頭を冷やせ。
落ち着いて静かに話すんだ。答えろ。どこでその話を知った？おい、落ち着け。どこだ？正直に言ってやろう。オルギエルド・フォン・エベレックに聞いた。奴に何の貸しもない。大問題だ。このウィッチャーを外へ連れ出し二度と入れるな。たとえ大祭司ヘメルファルトと一緒でもだ。彼は単純な質問をしただけだ。過剰なのではないか？それ以上余計なことを言ったら口座をライバル銀行に移すぞ。すまん。だが衛兵の手を煩わすまでもない。こっちから出ていく。お前に選ぶ権利を与えた覚えはない。この汚い変野郎をつまみ出せ。あらあら。武器は貸してね。あなたの件です。法律によりお返ししなければ。ただ法律に返却の時期は書いてない。立派な紳士を叩きのめしてから返すことにしよう。やる気満々？エリートが集まる場所とはよく言ったものだ。さあかかってこい。軽く運動しようじゃないか。ついてなかったな。おお。狼にも牙があるようだ。よーし。はい。なんだよ、口ほどにもねえ野郎どもだ。法律には負傷者を見かけたら医師を呼ぶこととある。だが急いで呼べとは書かれていない。しばらくそこで待つんだな。剣がなくともウィッチャーは血を呼び寄せる。噂は本当らしい。庶民の知恵を教わる気分じゃない。お前は何者だ？うまくいけばお前のパートナーになる。パートナーなど必要ない。いやそれはどうだろう。一人でマックス・ボルソディの家を探すのは難しいぞ。お、なんかすごいのが出てきたぞ。なぜその家を探してると分かった？変装して競売場にいたから。あんな興味深い話は聞き逃せないさ。構わないから要点を言ってくれ。家を手に入れるには金庫室に入る必要がある。だがホーストが親切心から中に入れてくれるとは考えにくい。強盗か？気が進まんな。ならやめるか？オクセンフルト付近に住んでる薬草医を探し、ノコギリ草の液を手に入れる。行けばわかる。もし何かの罠だったりしたらまた会えることを願う。あの薬草医死んじゃう系？クエスト更新。やだよ。風がうなっている。何？熱心な収集家なんてクエストが出てきましたね。ちょっと見ましょう。サイドクエストあった。はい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 。とりあえず売ってこうかな。ありますね。間違えた。間違えたついでだ。これね、これ、はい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 。これどうやって装備するんだろう。ここに装備するんだと、こいつと。ちょっとかっちょいい。ちょっとかっちょいいぞ。
間違えた。あ、ダメだ。逆光で。なかなかいい感じじゃない。で、今どこよ。いや、参ったな。どこに行こうかしら。あ、こっちか。とりあえずこっちへ進んで、ちょっと掲示板を見せてください。うっほじゃねえよ。邪魔なんじゃボケ。あ、ちょっとこっち遠かったか。お前らも邪魔なんじゃボケ。ちょっとだけですね、本屋さんに、本屋さんの場所はね、分かっております。売りつけに行ってやろう。もう売ったるよ。さあ、どんくらいなんだろう。60クラウンで買ったから、いくらになりゃいいんだ。60クラウンだから、そうだな、600クラウンとかになってくれれば御の字なんだけどな。いつもここに来るとですね、なんで柵の内側頼むわ。もし軍隊が川を渡る。おっと、行き過ぎた。つうかいるか。ここ本屋。いた。本に興味があるのか。学者には見えないが、絵がたくさん入ったものもあるぞ。いや、そうじゃなくてよ、おめえ絵を売りてんだよ、おめえに。そうかい。どうして俺のところへ。ファン・ロッホの作品だからな。ファン・ロッホだって。買うさ。財布。持ち合わせが少ないんだが、おまけをつけるよ。あるウィッチャーが置いてったんだ。ゲータンだったかな。何それ。面白い。ではな。おお、500クラウンくれたよ。ナイスですね。保存されたシェルマールの討伐の証。ちょい待て、所持品。保存されたシェルマール討伐の証。おー、これも金銭獲得ボーナスだ。ほー。でもこれ持っててもね、重いのよね。どうしようかな。あ、そう。今日買えるものは今日中に買わなきゃ損だろ。お前のようなやつは。はい、ここに来ました。それではですね、この鎧職人さんですね、実況者の、ブラザー兄の方ですね、兄者さんってやつですね、の方で有名な、鎧職人さんですね。それでは皆さんご一緒に、最高級の剣だ。品揃えを見せてくれ。
何が最高級の剣なんでしょうね。ポチッとナット。これはいいとして、あ、こうでね。あ、間違えた。で、あ、間違えたよ。どうもね、×ボタンが決定っていうのは間違いますよね。これあ、間違えた。先ほどもらったちょうどいいので、ヘビ流派のあ、やっぱこいつじゃ作れないんだ。はいはい。あ、まだ。品揃えを見せ。蔵を売らなきゃ。こいつもプチッとな。少しお金が復活してますな。またねー。じゃあな。そっか。あれっすね。男爵のいたところに行って、名称に作ってもらわなきゃいけないやつですね。なんて名前だったっけな。あ、名前忘れちゃったな。どうすればいい？まあいいんだけど。あ、そう、ダンデリオン、うわ、よく忘れますな、俺も。年ですかね。これと、これと、これと、で預けておけば OK と。まあね、40なんでね、まだね、レベル的には、あ、間違えちゃった。あそこね。よし、これで、そうだ、薬草院のとこ行ってからにしよう。ですね、最初の段階で、ここ、薬草院の家ってとこあるんですけども、最初の段階で意外と大間さんのみでここまで来れます。結構、このデータのやつはどんくらいだったっけな、レベル7、8ぐらいでここに来た気がします。お金がある限りいろいろとね、買いました。とりあえずセーブかまします。マジかこいつ。こいつらうざいんだよな。どうしようかな。はいはい、死んでくれ、死んでくれ。いったこの野郎。あ、いた。はい、出血終了。忙しいところだな。やることだらけだ。本当だよ。空き瓶はいらんな。
見事な手際だな。命を救ったんだが、それだけか？俺たちならこんな連中は簡単に片付けられる。俺たち？俺だ。ちょっとした間違いだよ。で、何か買いに来たんじゃないのかなあ。あらまあ。ちょっと見せてくれ。ということは、こいつ使えなくなるのかな、今後。でも欲しいものはさしてないのかな。まあいっか。使わなきゃいけないものは何一つないな。よし。錬金術なんかあったかしら。もうほぼほぼ終わらせてるのばかりなので、これだけかな。ですね。ノコギリソンの駅はあるか？ああ、裏にな。どうぞこちらへ。早いですね。もう1時間半ぐらいになっちゃうんですね。別に何かがあるっていう感じでもないのかっていう。わーお、来てくれたか。あら、いいぞ。まだわからん。何か俺に言いたいことがあるんだろう。話せ。何と言えばいいか。我々にはボルソディの宝物庫という共通の目的がある。お互いそこにあるものが欲しいなら協力し合おうじゃないか。それでお前には何ができる？計画がある。1年かけて練りに練った机の上で今こそ実行する時だ。頼りにしてるぞ。で、俺はお前の名前すら知らないんだぞ。何か問題か？問題だ。明らかに何か隠してるからな。しかも俺にだけじゃない。でなきゃこんな薄汚れた地下にはいないだろう。誰にだって闇はある。結婚しろと言ってるわけじゃない。盗みをするのに力を借りたいだけだ。侵入し必要なものを手に入れたらそれぞれの道を行く。どんな形であれ俺を騙そうとしても無駄だ。分かってるな。正直にならなければその首を体から切り落としてやるぞ。それは承知の上だ。さて脅迫までしてくれたところでやるのかやらないのか。聞きたいんだが、マックス・ボルソディの家が何なのか知ってるのか？宝物庫にある。答えになってないぞ。お前もな。計画に協力するかどうかの答えは？まあ待てや。宝物庫に入ったとしてお前の目当ては何だ？俺が盗まれた品物だ。なら衛兵隊本部に行って被害届を出せ。盗みの計画を立ててる場合じゃない。訴えたさ、何度もな。歪んだ社会構造の犠牲になったわけか。まあいい。何を盗まれた？口にするには多すぎる。話を変えよう。やるのか？いや、さっきからずっとその話だろ。泥棒はごめんだ。そうする以外に方法がないだけさ。まあ気にするなよ、ウィッチャー。くそ、話せ。競売場には20人のレダニア兵が昼夜を問わず配備される。辺りを巡回し、この角を曲がったところに兵舎がある。力技は無理か。忍び込むしかない。その通り。だが正面入り口の扉は補強済み、窓はディメリティウムの格子付きだ。だがどんな要塞にも弱点はある。ここだってその例外ではない。俺の弱点は忍耐に欠けるところなんだ。もったいぶった言い回しをやめて話せ。競売場の横には塔があって、
上階部分がつながっている。守衛がいるから通りから塔へは侵入できない。だが地上から60尺のところに窓があり、鎧戸も格子もついている。そこまで上がり、建物に入り込んで階段で地下まで行く。そして金庫室の扉をこじ開けるか吹き飛ばせばいい。まあいいか。悪くない。よくわからんわ。ただ面倒な仕事をこなすことになるな。それはもちろん分かってる。計画にはあと2人必要だ。塔をよじ登りロープを下ろす役、それと金庫破りか爆破の専門家が1人。すでに頼りになりそうな候補者を見つけてある。あとはその中で最高の人材を選び誘うだけだ。それもお前に任せる。俺はなるべく姿を見られたくなくてね。随分と用意がいいようだ。他には？あとは細かいことだ。話に乗るならすぐに教えてやろう。まあしょうがないね。他に選択肢はないんだろう。いいだろう。だが一つだけ条件がある。死者は出さない。いいな。そう来なくちゃな。一杯どうだ？最高のコンビ誕生に祝杯をあげようぜ。仕事が先だ。まず何をすれば？まず仲間を集めないといけない。それからレダニアの巡回兵を何とかする必要がある。人数が多すぎるからな。どうしようかな。まず下。巡回兵を何とかする。死者は出さないと言ったはずだ。落ち着け。誰も殺すとは言ってない。単なる一時的な配置転換だよ。どういうことだ？要塞の料理人に近づくんだ。兵士の飯に何かを混ぜて起きれないようにする。奴らに怪しまれないように混ぜるのは2人に1人くらいの割合だな。そういう用途の霊薬を作れそうだ。そりゃいい。そいつを作って町に行き料理人を見つけろ。協力するよう説得するんだ。魔法でも金でも方法は問わない。拳で分からせてやってもいい。宝物庫を開ける役だが、どんな候補がいる？まず言っておくが、一人はドワーフだ。カシミール・バッシ。生まれも育ちもマハカムで爆破の調整技術の専門家だ。ひとつまみの爆薬でノビグラドを吹き飛ばせる系統の持ち主らしい。宝物庫の扉などお手の物だ。問題はカシミールは数年前に爆破の仕事を引退したらしいということだ。結婚し数人の子供とアルネスの村に住んでいる。仕事を頼んでも断られるからな。アルネスってどこだ？クイントがいる。北方で随一の金庫破りだ。ケイドウェイ、ライリア、アングレ、コビリで手配され逮捕されてしまった。捕まえたのはシダリスのハンス、がめつい傭兵だ。知ってるぞ。アーク・グリフィン退治の仕事を受けた男だ。手強い相手だった。怪物がか？両方だ。つまり居心地のいい家と檻にいる奴のどちらかを選んでそこから引っ張り出せと。侵入の専門家について聞きたい。高いところが苦手な奴が不適格なのは分かる。そうだな。そこで俺のおすすめは病たちの異名で知られるエブリン・ギャロン。今は一座の仲間とボクセンフルトの近くにいる。得意の音楽に合わせた体操と侵入の芸は演目にはなってないが、ここ数年で起きた盗難事件と一座が移動したルートを見比べて完璧に重なってたよ。偶然と呼ぶには無理がある。彼女が渋っても別の候補がいる。ヒューゴ・ホフ、別名ビーフ・パティ、ハーフリングだ。本当に敵人か？この丸顔、とても犯罪ができそうには見えない。驚くなか。ヒューゴが侵入した建物はお前が倒した怪物より多い。
2年前ノビグラドの役場の屋根に飾られてた金メッキの面取りを盗んだり、よじ登ることにかけてはまさに非人間的だ。噂ではヒューゴはオクセンフルトに隠れ住んでるが、ノビグラド門の近くだ。ただし注意し、奴は見た目に反して邪悪で危険な野郎だ。あ、そう。これ候補2人ずついるからどっちかを選ばなきゃいけないのね。よし、もう行こう。仕事が山積みだ。俺もさ。全部終わったら戻ってこい。その後はその後はゴーストを全方位から叩きのめす。容赦はしない。ほほう。なんかいろいろあれだな、人物更新とかしてますね。よし、それではクエストの確認。サイドはあれ、これだけね。よし、金庫破り。ウィッチャー、下剤を下剤報収入ほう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 。どっちがどっちだったっけな。人物辞典。これがあれだね。高所の人ね。金庫破りか。クイーンとはこの2人が金庫で、これ邪悪とか言ってたな。どうしようかな。お姉さんとこっちにしようかな。クイントとエブリンか。よし、決めた。エブリンなんちゃらって、いた。エブリンギャロ、いたね。よし。オッケー。まずは、一つ。間違えちゃったんよ。9万円に復帰してる。クエスト。ピロリッとな。はい、ありがとう。キラケゴマウィッチャー風味更新
更新しちゃったの？よし、じゃあまずは、金庫破りをクイントだね、クイント。よし、クイントに行きましょう。あ、いけね。そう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 。その前にトルモン取ってさようならと。あ、意外とあるぞ。フロレンス。お、新月シリーズだ。これはいらないよーと。そこは見る必要性がないな。ちょっと待って。新月シリーズ。微妙。いらねえ。いや、マジいらねえし。やべ、フロレンスがこんなに溜まってる。よし。それじゃあ、一旦出て、どうすっかな。あれここだよね。なんかお腹空いてきたわ。ああ、こいつは消えなかったな。どうすっかね。ここに住んでるんだ、こいつ。あ、待った。人物時点でどっちだ？ドワーフじゃない方に行きたいんだよな。どこだっけな。このお姉ちゃんと、カシミール橋。まあいいや、こっちへ行ってみての話かな。なんか嫌な予感。嫌な予感しかしないぞ。バカになる草でも食ったのか。
何やってんの？何やってんのってこっちが聞きたいわ。カシミールさん、松明を離してお願い。とっとと失せろ。俺に指図するな。これは一体どういうことだ。一目瞭然だろう。カシミールさんが屋根に座ってる。自分を粉々にするつもりだ。あの女に真珠を買ってやった。キルとサテンも俺に何をした。俺を寝取られ男にしやがった。はあ、家庭のいざこざか。そうだ。彼の奥さんのユーフェミアさんは綺麗で素敵だった。しかもお子さんが5人いる。貧しいけれどとても礼儀正しいのよ。いつも気遣ってくれる。長老の息子たちみたいに気難しくないわ。それがある日、ユーフェミアさんが荷物と子供たちを荷馬車に乗せてるのを見たんだ。彼女を見たのはそれが最後だった。それ以来カシミールさんはおかしいのよ。大声を上げて、今度はこれは歴史に残るぞ。爆発とともに消え去るんだ。こいつが爆発したらノビグラドでも炎が見えるだろうよ。いやいやいや、めんどくさいのに巻き込まれちゃったな。さらに怒り出したら、くそ、女のために天外付きのベッドや銀の食器を必死になって手に入れたんだ。不自由ない暮らしをさせてやったのに他に何が必要だってんだ。あれより怒れるとは思えんな。メリテデ様、神聖なる地母よ、悪を遠ざけたまえ。お前は何者だ。ユーフェミアとやりに来たんだろう。遅かったな。もういない。違う、ただ郵便局長も同じことを言ったんだ。神々の玉にかけて誓った。バカな俺はそいつを信じた。3年間も俺の鼻先で付き合ってやがったんだ。それから逃げた。じいさんの言った通りだ。女ドワーフの股の間は男を引きつけるってな。いやいやいや、めんどくせえな。降りるんだ、今すぐ。なんだ。あ、降りる。降りるよ。まあね、困ってるようならね、助けてあげりゃね。それで、何の用だったんだ。扉を開けてほしい。二度と閉じないよう、永久に。なるほど。それで扉の奥には何がある。報酬だ。でかいぞ。山分けにする。全員に行き渡るようにな。1週間前に来ていたら追っ払っただろうな。だが今では失うものなどない。何をすればいい。ナイスだな。オクセンフルト近くに薬草医が住む家がある。そこでノコギリ草の液を注文しろ。話を聞くんだ。いいな。マハカムコーチの小川のように。じゃあな。軽っこいつ。こっちじゃなくて、そう、エブリンちゃんのとこに行ってみましょうかね。変な人だけど女たちは気になるらしい。どこだこれだ。で次はここか。ここね。BL バット亭でもよかったんだけどな。まあ。そんなに近かったっけ？
ローチどうもずーっとたてがみがないんだな、この馬。もう入ってこなくなっちゃったんだよね。はけてきたのかな、この馬。ここっぽいっすね。はーい、ちょっとここで待っててね。衛兵たちが彼を捕らえて爪を剥がしたらすぐに隠れ家を白状したらしいわ。他の仲間に教えないと。ごめんね、ごめんね。お姉さんどこかしら。永遠の炎をたたえるのよ。そこだ。はい、いた、エブリン。いつもそれで解決しようとして。今日はいい一日になるさ。はい、お話中ごめんね。面倒が起きるとすぐに私を使って助かろうとする。マリボーでも。マリボー覚えてる？頼むから話をすり替えないでくれ。俺ならいいか？場合によるわ。どちら様？リビアのゲラルト、ウィッチャーだ。病たちのエブリンギャルか？仲間内の名前だ。落ち着いてメリン。選ぶ必要はないわ。私に何の用なの？1対1で話したい。エブリンは隠し事はしない。それにベンチを並べるはずよね、今すぐに。だがやばいよ。さてもう一度聞く。目的は？仕事を頼みたい。本当？どんな内容？ある競売場で正体を隠して演じてもらう。観客はいない。報酬は持てる限りだ。ゆすりに来たってわけじゃなさそうね。実は問題があるのよ。なんだよ。いいだろう、話を聞いてやろう。よし、言ってみろ。問題とは何だ？ショーを予定していたの。チケットは完売してた。なのに友人で同僚の鷹の目バンが怪しいお酒を飲んで目が見えなくなったの。悲しい話だけどそれ自体はどうでもいい。観客が待ってるの。だから彼の代役を見つけるか返金するしかない。でも面倒なことにお金を使い果たしちゃって。だんだん話が見えてきた。それなら要点を言うわ。バンの代役を務めて。何をすればいい？日の輪くぐりでもするか？いいえ、石弓を打って的に当てるの。あら、まあ参ったな。石弓の腕は悪くない。いいだろう。乗った。そうこなくちゃ。じゃあ始める？お客さんがイライラしてきてる。今すぐか？リハーサルなしで？何をリハーサルするの？打って的に当てるだけよ。しょうがねえな。分かった。やるしかない。始めよう。気に入ったわ。危険を顧みず果敢に挑む男。来て。さてお集まりの皆様、本日のメインイベント。目の前に立ちまするはリビアのゲラルト、アングレン、ドル・ブラサンナ、ロビンデンでの車種コンテスト優勝者。いや、そんなもん出た覚えはないが。おい、俺は。ゲラルト、石弓を持ってさっさとして。いやー、そしたらちょっとあれだな。アビリティをちょっと待て。あ、マジかい。マジかい。リンゴを狙え。リンゴを。いやー、リンゴじゃなくて頭狙ってみる。やべえ、スキル付け替えたかったな。
アのゲラルトによる妙義でした。この度はお忙しい中ご来場いただきありがとうございました。あ、よかった。危なかったよ。あの人がエルフを撃たなくて残念だよ。それなら最高だったのに。まったく5体満足で終えられて嬉しいよ。よくやったゲラルト。とりあえずショーは済んだわ。次は何？近くに薬草医が住んでる。思い当たるか？そいつからノコギリ草の液をもらってくれ。あら、怪しげね。そういうの大好き。じゃあね、ウィッチャー。ナイスですね。いやー、どうだ、あった。ごめんよ。一回寝ましょうかね。これで一番近いところはそこに帰るんだったらどうしよう。小麦畑に行くかビーゲルバット邸に行くか。小麦畑の方が早そうだな。おいしょ。はいよシルバー。違った。はいよローチー。ほい。ゆっくり。お前よ、この柵ぐらい越えろよ。頼むわ。よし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 。こっちの方が近いのかな。なんか意味がわからんな。いやいやいや、よく降りますね。はい、到着ですね。はい、それではですね、時間も、そろそろ2時間になろうかというところなので、ここで配信の方を終了させていただきたいと思います。それで次回、この続きからやっていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それでは、次回も引き続きこの、続きからやっていきたいと思います。それでは See you!